天気がいいですね。今日も始めていきましょう。コンジャンクションです。接続詞、接続詞についてはね、一覧こんな風になっています。まあみんな知っているものですけども、今日はこれを一つ一つ解説する前に、接続詞とは何なんだろう、でそれを考えていきます。接続詞にはね、2つのタイプがあります。それは、まず1つ目、同じものをねポンポンと並べる感じ、それが同等の強さを並べるということなんです。これ何ぞやということなんだけども、例文を見てみましょう。My sister played the piano and I sang。 姉がピアノを弾いて僕が歌ったということで、まあ、2つの文章 and でつないでる感じです。つまりピアノを弾いてるお姉ちゃんと私が歌を歌っているものが、まあ、同等な形で2つ並べられているということなんです。単純です。つまり2つ並べるということ、これは接続詞の分類の1つ目、遠い接続詞と言います。遠い接続詞っていうのはね、みんなも馴染みがあると思うよ。1つ目が and、 2つ目は but、 そして or です。まあ、これが代表的なものです。いいかな。さあ、そして2つ目に移っていきましょう。2つ目はさっきとはちょっとね違って、大小やはりちょっと強さが変わってきます。つまり片方に力点が入る、片方が大きいということ、だから一方は補助的な役割が出てくる。例文を見てみましょう。 If you wait a few minutes I will give you a ride。もう少し、ね、もう少しの間待ってくれたら車に乗せて行ってあげるよということで、まあ、もし待ってくれたらということがね、補助的で I will give you a ride、 乗せてってあげるよっていうのがメインな形なんです。これがIF の接続詞の、ね、役割になってるんです。で、補助的なもの、そして大きな方に力点が入る、これを従意接続詞と言います。はい。まあ、接続詞の分類をね、分かっておいてください。一つ目は though、 そして when、 if、 because、 まあ、みんなどれも知ってるよね。ということでね、今日は2つのタイプの接続詞を解説しました。そして、次からの動画ではね、一つ一つ接続詞を解説していきます。 All right everybody, talk to you later.